はい、今回もキットレビューしていきます。今回紹介するのはですね、モデルキット999、まあ、39というものかな。まあ似たような言葉だったら銀河鉄道39ってありますけど、あれとは全く違います。このね、モデルキット999、これね、この999という言葉にある通り、実際値段もこれ実は999円なんですよ。もちろん税別です。でこれ前から気になってたんで、どこに売ってるかなと思ったら近所の模型屋に売ってたので早速買ってみました。でこのキットの特徴っていうのがですね、この機体色がこの成型色になってる、成型色っていうかこの無塗装のジェ肌の色になってます。最初からシルバーで、グレーとかではなくてですね、シルバー系の色になってます。で中身を見ていきます。なんかね、箱絵がそそるんですよね。でここに 1,2,3,4,5 とレベルが書いてあるんですよ、スキルが。でもしかしたらこれ2なんで、今レベルが、もしかしたら今後の展開がね、もうちょっといろいろあるのかもしれません。その時はもしかしたらモデルキット9999とかなるかもしれないですけどね、さすがに高いか。でまず説明書なんですけども、触ってみて思ったのは紙質がいいです。結構頑丈な紙を使ってますね。でちゃんとね、機体の初言の説明だったりとかも書いてて、他のねラインナップの解説もあります。スピットファイヤーとかね、まだあるらしくて、ちょっとそれも見つけたら買ってみたいなと思います。でもちろんね、何が工具必要かっていうのもあったりだとか、まあ、塗装指示、まあ、デカールのね貼る位置もあります。で塗料がね、一応見た感じ AK の指定になってるんで、まあそこだけちょっとね類似色を見つけないといけないかなと思います。で72分の1なんですけども、これエンジンも再現されてて、エンジンに関してはカバーも脱着可能になってるんですよ。でこれ72分の1でここまで再現してくれるのですごいなと思って、しかもこの999円っていう値段でしてるっていうのはすごくね、メーカーの努力を感じられます。でパーツ構成もね、本当にシンプルで複雑な組み方もないように思います。キャノピーはね、ちゃんと保護してあるので、ひび割れたりとかね、傷がつく心配はないと思います。でこっからはちょっとキットの中身をね、実際見ていってみます。これは主翼のパーツですけども、ほんとね、綺麗な筋彫りが入ってます。72分の1で、しかもこの価格でここまでのものが作れるのかと。そして次のパーツが、これもまた主翼の上面と胴体ですよね。で分割もね、ちょっとユニークな分割でして、でも組み立てやすさも考えてるんだろうなと思いますね。そして次に、ちょっと間が長いな。これはエンジンとか、まあ、コックピット周りのパーツですよね。でこれね、ちゃんとパイロットもついてます。結構イケメンなパイロットがついてます。パーツ数はね、ほんとシンプルなんで、組み立てようと思ったらほんとね、1日もあれば十分終わると思います。でこちらランナーね、ここなんかね、ちょっと間ぽっかりと空いてるんですけども、これはおそらくね、ランナーをね統一することによって価格を落とせるようにしてるのかなと思いました。まあ、偶然かもしれないですけども、これはねシートなんですけども、すごくシンプルなんですけど、72分の1にしてはもう十分すぎるディティールだと思います。そして次、これがまあ足回りとかのパーツですね。まあ、あと水平尾翼とか、ほんとね、タイヤもね、ほんとね、綺麗なスレッドが入ってるんですよ。で足もね、72分の1にしてはもう上出来です。十分通用すると思います。これね、ウォルターソンズジャパンっていうところが、日本はまあ代理店ってことなんでしょうけどね、おそらく。ちょっとね、詳しいことは調べてないんですよ。で箱にベアメタルがね、成型色です、まあ金磁色ですってなってるように、まあ、ご覧の通りベアメタルのカラーになってます。プラ自体が、これはね、ビギナーの方とか、これから模型始める飛行機をちょっと作ってみたいという方にはすごいおすすめかもしれません。なんて言ったってね、桁違いの情熱って書いてますから、箱絵に。
そのね情熱はね十分感じました。やはりこうやってね選択肢が増えることによっていろんなねジャンルのモデラーだとかいろいろ年代とか性別の人がねこの模型に入ってこれるチャンスにねつながると思いますので、このモデルキット999これはねちょっといろいろねちょっと集めてみたいと思います。皆さんもぜひ見つけた時には買ってみてください。